はい、皆さん、研究自体の皆さん、皆さんこんばんは、ポルノグラフィティです。ポルノグラフィティとは、ジャパニーズシンガーソングライターみたいな感じですかね。アゲハとかがなんか歌ってたソングしてたと思います。今日は、スバルステラの、カペットバルブクリアンランス調整ですね。見てください。とても汚いですね。汚い、タペットカバーを、こうやって外していきますね。本当とっても汚いですね。This is、カタカタ音がしていたので、今には、今のと駅周りの、バルブクリアランスを、駅周りは 0.19 なのに、ドーマパツのシコネスゲージ、0.18 ぐらいしかこれなかったのかなこれ、0.18、これでもいいかなと思ってですね、これ隙間にスイスイ、隙間にスイスイで、スキマスイッチですね、スキマスイッチの、歌も、ソングも大好きですけど、スキマスイッチに、入れていって、この隙間がカタカタになってる、隙間が、オーバーで、こうカタ、隙間が多い、クリアランスですね、クリアランスの調整ですね。こう隙間にスキマスイッチ入れて、今日はね、サトペが、味噌煮込みうどんを、買ってきてくれたので、ジャパニーズ味噌煮込みうどんですね。ジャパニーズヌードル、うどん、ヌードルですね。とっても、煮込んで、美味しくいただきましたね。そして、バルブクリアスですね。もうこうやってこう、もうカチコチになるぐらいに、締めてしまいました。結構締めた方が、ガタガタっていうのかな、ジャパニーズガタガタ、次は、ピンマニワロに、やってみたいと思いますね。ピンマニは結構手ごですね。回らないのも多くて、回らないのは、もう触らない、タッチしないですね。コロナでタッチしないですね。ここにもコロナがいると思いますので、でエンジン回してみました。静かになりましたね。いいですね。とっても、手強かったですけどね。久しぶりジャパニーズでは、久しぶりの、作業になりましたね。今日はね、サトペが、タケノコご飯も作ってくれたので、ジャパニーズサバの塩焼きと一緒に、コンソメスープですね、いただきました。とっても美味しかったですね。ジャパンはいい国ですね。そして違法改造ですね。いや